完全に見ながらスロー走行してますから、ペースを落としてもう心なしか左足そうがなんですよ、動いているように見えるんですが、動いたのか、エンジンを聞きますと相当に減速してましたね。完全に見ながらスロー走行してますから、ペースを落としてもう心なしか左足そうがなんですよ、動いているように見えるんですが、動いたのか、エンジンを聞き